こんにちは、中翔です。秋の気配漂う奥同士キャンプ場での一泊二日キャンプ後編になります。前編のご視聴まだの方、右上のボタンから前編も合わせてご視聴ください。お昼寝から起きてちょっと場内を散策して、6時を過ぎたあたり、もうこの暗さですよ。季節の移り変わりを言えてた今季節の移り変わりを感じます。これぐらいの時間になってくると気温もぐぐっと下がってきて、あの暑かった日々がなくなるとなくなるで、なんか懐かしかったり、天の弱ですね。今さらフェザースティックにはまりだして毎回やってます。なんかこういう一つのことに集中するって結構楽しかったりしますよね。なかなか上達はしないけど、まあ自己満足の世界ではあるのかな。私が楽しければそれでいいということで、もうちょっと綺麗にできるようになりたいな。ギアベースさんに置いてあるフェザースティックの見本みたいなやつがあって、すごい綺麗なんですよね。菊の花みたいに、あんな感じのフェザースティック作れるようになる日が来るのでしょうか。つきそうでつかない、ついた瞬間の気持ちよさは格別。いいね。ほんとこの時間がたまらない。ランタンやっぱり好きなんだよな。今日相模原にあるホンダランタン商店さんへお邪魔させていただいたんですが、いろんなランタン見て、やっぱランタンっていいなーって、今話題のアイロンストーブも実物見させていただいて、欲しくなっちゃいますもんね。なんでこの火の揺らめきって落ち着くんでしょうか。キャンプやる前から寝るとき川沿いで焚き火する YouTube のただ映像と音だけのやつで、それ見ながら寝てた時とか普通にありましたからね。そう考えると私がキャンプやるようになったのは当たり前だったんでしょう。むしろもっと早く始めたかった。その遅れを取り戻すよう毎週毎週キャンプに行ってるわけで、本当に充実した趣味ができて、いい趣味ができて、もう一回言っちゃった、まとまってないよふふ。今日の晩ご飯は私の大好物、とうとうこの料理に手を出してしまった。キャンプ場で油を使うと後の処理がめんどくさいので結構避けてるところあるんですが、やっぱね、せっかくなら好物のあれを食べないとっていうことで、キャンプ場で初めて作ることにしました。まずは玉ねぎを粗みじんにしていきます。食感が私は必要なので、ちょっと粗めが好みです。続いてきゅうりも粗みじんに
していきます。まあ本当はねピクルスが良かったりするんですけど、一人暮らしのおじさんだとピクルス使い切る自信がなくてキュウリにしました。ゆで卵も粗めにカット。何を作ってるか、料理が趣味の方は、料理をする方はもう分かっちゃうんじゃないでしょうか。ここに下味として塩コショウではなく、最近お気に入りの万能スパイス、多めのマヨネーズ大さじ5ぐらいかな。本当はここにトマトケチャップを入れてるんですが、映像に残ってませんでした。タルタルソース大量に作ります。そして先ほどのみじん切りの切れっぱしを使って、この料理の肝となる甘酢を作っていきます。今回のメニューはチキン南蛮、私の大好物です。こっちで食べるチキン南蛮は割と甘酢がかかってるというような作り方のものが多いんですが、揚げた鶏肉を甘酢で軽く煮込むぐらいの浸り具合のチキン南蛮が私は大好物です。うまそう。次の日の朝ごはんでも使う予定なので、ちょっと多めに揚げてます。揚げた鶏肉を南蛮酢の中にドボン。テリッテリ。このタイプのチキン南蛮が私は大好物。ただね、お腹空きすぎてて、こっからいろいろミスしまくりです。ミスその1、画角。いつも料理シーン、食べるシーンはいろんな画角を使って少しでも美味しそうに見えるようにやるんですが、あまりにも大好物が目の前にあるもんだから、画角がとにかく終始悪いです。あと色、白っぽいキャベツの上に南蛮、そして白っぽいソース、めちゃくちゃうまかったのにうまそうに見えない盛り付け。炊きたてのほかほかの白ご飯があるんですが全然映ってない。ほんとうまかったんだよな。ここ最近食べたキャンプ飯、いや私生活で食べたご飯も含めてトップクラスに入るうまさだった。本当にうまかった。ただ食べるのに必死で、映像は以上となります。最高の晩ご飯、大満足で終了。ご飯の後ちょっとゴロゴロした後にいい時間になってきたので、今日は早めの就寝。この時間ほんと寂しくなりますよね。キャンプが終わっちゃう。おやすみなさい。起きたらこの雰囲気。キャンプの朝は本当に気持ちがいい。
朝ごはん作っていきます。昨日のチキン南蛮をサンドして食べようと。もううまいの確定してるんですけどね。そのために鶏肉多めに揚げてました。キャベツをひいてたっぷりと鶏肉食べやすいようにちょっとちっちゃめに切った鶏肉を乗っけて、手なんだね。いやー、これもうまかったな。そしてタルタルを上にたっぷりと。このタルタルだけでもご飯3杯食えちゃうぐらい具沢山で美味しいタルタル。これをサンドして焼いていく。最高の晩ご飯、その後の最高の朝ごはん。 YouTube 的には夜と朝食べるものちょっとぐらい変化あった方がいいんだろうけど、この日はとにかく好きなものを食べました。最高。残ったキャベツとタルタルは付け合わせに。なかなか落ちない。あぶね。ひっくり返すとこだった。で、普通 YouTube やってる人だったらあのパン半分に切って断面見せるとこなんですが、もうこの時も早く食べたくてね。美味しそうに見せることも大事ですよね。ちょっと気をつけよう。味は最高でした。そういえばこの前カミカミさんの動画を見ていたら、カミカミさんのセリフの中で、なんじゃこの台本っていうセリフがありました。ナレーションを中心にやっている方々も台本準備してるんですよね。私も台本準備して綺麗なナレーション入れれるようになろうかな。映像を見ながら当日のことを思い出しながら行き当たりばったりでナレーション入れてるので、あの質にはならない。やっぱりクオリティ上げるってなると編集技術もそうなんですが、台本必要なのかな。お気に入りのコーヒーを入れて朝ごはん完成。前日のお昼に使ったウインナー、賞味期限間近だったので全部食べちゃいます。お腹パンパンになっちゃいますね、これだけ食べると。お昼はこの日いらなかった。話は大きく変わるんですが、私10月いっぱいで引っ越しをすることになったんですね。今住んでるのが相模原で、神奈川県ですね。引っ越し先が同じく神奈川県の相模原。そしてほぼ動詞の手前ぐらいまで移動する形になります。それこそよく行くギアベースさんとか、あそこら辺まで10分もかからず行けるところに
引っ越すんですけど、今住んでるところが家が狭くて別で倉庫を借りてそこにキャンプ道具入れてるんですが、今度の家は一部屋余分に部屋があって、そこをキャンプ用品入れにしようかなと計画中なんですが、問題は引っ越し、全然やってない。引っ越し作業、今の家片付けたりいろいろやんなきゃいけないんだけどダメなんですよね。そういうこと計画的にできないタイプの人間で、早めに進めといた方が自分自身どう考えても楽なのに、なかなか取り掛かってない。こうやって宣言することによって自分自身に葉っぱかけようと思ってここで発言しました。10月末ぐらいに引っ越す予定なので、その近辺は若干忙しくなって、もしかしたら動画お休みすることがあるかもしれません。極力動画のスケジュールに影響ないようにやっていこうと思うんですが、ギリギリになってバタバタしてる姿が思い浮かぶんですよね。そうならないようにもう今すぐ始めなきゃいけないのに。ということで、食事シーン、いつもだったらこの後なんか散策したり撤収したりあるはずなのに、トラブルに見舞われてました。ガチで危うく帰れなくなるとこだった。食事を終えて寝具だけでも片付けようと思って、カンガルースタイルにしてるサーカスじゃないや、ツーリングドームを片付けて車にしまおうとして違和感に気づきました。トランクのランプがつかない、バッテリーが上がってました。不用心にも私鍵差しっぱで放置してて、しかも鍵回ってる状態で、そのせいでバッテリー上がっちゃったんですね。どうしようってなってネットで調べたら、バッテリー上がりに対応してくれる業者さんとかいるらしくて、2万円とかしちゃうんですけど、そこに電話して来れますかって聞いたら、調べて折り返しますって言われて住所言ったんですけど、山奥すぎてそちらには行けませんって言われちゃって、いやどうしようって本当なりましたね。車のエンジンかからないと帰れないってなって、本当困り果てたんですが、ちょっと周りの人とかにもバッテリーつなぐケーブル持ってますかって聞いたりしたんですけど、そんなもの持ってる人いなくて、わー積んだーと思ったんですが、受付にバッテリーのあのつなぐケーブルがあって、どうにかこうにか復旧することができました。エンジンかかってようやく帰れるってなったんですけど、そっからはもちろん時間的に撮影してる時間なんてなくて、慌てて撤収して、そんな感じで途中のシーンの撮影一切ありませんでした。ほんとうっかりミスとかそういうの多いんですよね。前にも一度ライトつけっぱなしでテントの掃除しててバッテリー上がっちゃったことがあって、それも動画になってるんですけど、これで2回目なのでさすがに対策打たなきゃと思ってバッテリーのケーブル買おうかなと思ったんですが、どうやらモバイルバッテリーのように車の充電ができるグッズがあるようで、そちらの購入を今しようとしているところです。
いや、人に迷惑かけちゃいますからね。カンソロだったら積んでたな。気をつけます。ケーブル貸していただいて、軽トラ出していただいて、充電していただいた管理人の方、ご迷惑をおかけしました。ありがとうございました。また最後まで心配してくださった隣のサイトの方、ご迷惑をおかけしました。ほんとすいません。いや、次はないように対策グッズ早急に揃えます。そんなこんなで楽しかった今回のキャンプも、自分のせいで最後ドタバタとした終わり方になってしまいました。まあ今回のようなことっていうのはなかなか通常はないとは思うんですが、キャンプいくらソロとはいえ人に迷惑をかけることもあると思うので、車のバッテリーのこと以外でもいろいろちょっと気をつけながらやっていこうと思います。そういえばこの次のキャンプでちょっと面白い話があって、この流れで面白い話するのも変なんですけど、キャンプに向かってる途中にセブンイレブン寄ったんですね。これライブでも話したので、ライブ見てくれた方には2度目になっちゃうんですが、セブンイレブンで視聴者さんにお会いして、あ、いつも見てますって言っていただいてステッカーをお渡ししていたんですが、それをずっと見てらしたご夫婦がいて、多分有名な人がいるんだって思ったんでしょうね。その方も私のところに来て、いつも見てますって言いに来てくれたんですね。でもその後に続いた言葉が、この前の試合も良かったですって言われて、誰と勘違いしたんだろう。有名な人がいるってなって、あ、なんか見たことある、誰だろうって考えてくれたんでしょうね。その結果出てきたのが、なんか試合してる人だったようで、試合見ま良かったですって言われて、あー勘違いされてるなと思って、その人にいや勘違いしてますよっていうのもなんか気まずいなって思ってステッカー渡したら勘違いにも気づかれちゃうから、満面の笑みでありがとうございますってだけ言って立ち去ってきました。でもね、それが誰と勘違いしてたのかめっちゃくちゃ気になるんですよね。試合か、スポーツ系だろうな、プロレスラーかな、たまに言われるしな。結構最近いろんなところで声をかけていただけるようになってきて、ただ私なんてそんなに知ってる人は一部なわけで、いつも見てますって言われてる私のことを誰だろうって思いながら周りが見てるケースってたまにあるんですよね。いやー、試合見てました、試合良かったですわ、ちょっと面白かったな、そんな出来事がありました。ということで今回もご視聴ありがとうございました。今週から中庄キャンプの投稿スケジュール変わってます。毎週火曜日が紹介動画、キャンプギア、キャンプ場、アウトドアショップなどを紹介してます。ただどうしても毎週キャンプギア買うわけではないので、ネタ切れの関係で隔週になります。そして木曜日、土曜日がキャンプ動画、日曜日キャンプ場の電波次第ですがキャンプ場から YouTube ライブやってます。詳しくはインスタ X を概要欄からフォローお願いします。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。中庄でした。